ズブレイン松井のキャラ手相診断の動画。どうも、ズブレイン松井です。小林弘之さん、R1 1回戦突破おめでとうございます。いやー、いいニュースが入ってきました。ぜひ決勝戦目指して頑張ってください。この動画ではですね、私の趣味特技であります手相についてお話をさせていただいております。毎回ゲストの方を招いて、その方にまつわる手相のお話しています。それは本日のゲストの方です。どうぞ。お願いします。それ自己紹介をどうぞ。はい、呪術廻戦から来ました吉野純平です。純平くんです。お願いします。さあ、そんな純平くんを招いて本日お話したい手相はこちらです。さあ、この手のひらの真ん中に縦の線がある方いらっしゃいませんか？これが運命線ですね。この運命線を遮るような横の線がある人、気をつけてください。この自分の運命をしっかりと妨害する、邪魔するという意味になってしまいます。ここで線が止まってる人はその妨害に負けちゃうかもしれませんよ。そして生命線にも横線が入って止まっていると要注意ですね。そこで何か良くないことが起きるかもしれません。純平くんの手にはこういった手相がないといいんですけどね。というわけで早速ね、手相見させてもらってもいいですか？ありがとうございました。わかりました。いや、何もまだ起きてはいないんで大丈夫です。ちょっと映画見に行くんで、これから。ありがとうございます。これから、いや、手相ちょっとだけでいいんだけど、手相を、やだ、左手が動かなくなった。義母愛子先生、助けてー。どうもありがとうございました。